高市さんの存立危機発言についてに質問です。ひろゆきさん、あの発言は戦争の確率をわずかながら上げたに、米兵が危害を受けた場合という説明が足りないということを話しておられました。個人的には戦争、台湾有事を含むになる確率は曖昧戦略1のみ1プラス2の順で低かったと思ったんですが、どう思いますか？まあそうじゃないですか。はい。共産党創立100周年も近いために前日のように感じます。とはいえどう感じるかという話で、別になんか戦争の確率は全く上がってねえよっていう人もいれば、上がったって言ってる人もいるので、これはタイミングと中国政府がどう考えるかっていう状況だとは思うんですけど、今後多分起こりうるのでいくと、日本と中国は揉めてくれた方がいいと思っている国は多いです。で、これがなんでそう言ってるかっていうと、中国割と目の上の単行部だよねっていうのはトランプ大統領が思ってるし口に出している通りなんですよ。ただ中国と関税合戦やった時にアメリカの方が負けるというのがあったので折れたんですよ。でヨーロッパも中国にいろいろ依存してるので良くないよね、中国依存率を下げた方がいいよねと思ってるんですよ。でもこれで反中国的なことをやると経済的にマイナスになる可能性があるので、どっかの国が中国と揉めて中国の勢いを止めてくれるといいよねっていう状態の意識というのが欧州とアメリカの偉い人たちの間にあると僕は邪推していますと。でそこで出てきた彼らの救世主、何の国に見返りもないのにいきなり喧嘩をふっかけて観光客減らされるとか中国に行ったらライブを止められるみたいなのやってて、おおやってんじゃんやってんじゃん頑張れ頑張れみたいな。ただこれを頑張れって言うと中国から何かやらされる可能性があるから、ヨーロッパの方々とかアメリカの方々そんなに頑張らない方がいいんじゃないかなみたいなことやるけど、多分心の中ではめちゃめちゃ頑張れって言われてるアジアの国あると思うんですよ。なのでね、一人負けの方向に進んでるんじゃないかなと思うんですよ、その国が。なのでヨーロッパとかアメリカにしてみると中国がいろいろやらかして削れたりとか、これはやりすぎだよねっていうので世論的にも中国のペナルティマイナスっていうのがあるからよしよしっていう感じになってると思うんですけど、ただその犠牲になってるのはね誰なんでしょうっていう話で、僕はフランス在住なもんですいません。はい。高市総理の存立危機事態発見は中国からの反発なのに他の国ではいかに報道され解釈されていますか？一応ツイッターで書いたんですけど、集団的自衛権としてアメリカ軍が攻撃された場合に自衛隊が出ていくというのでちゃんと説明してる記事僕あんま見たことないんですよね。適当にググったのでフランスでググったやつと英語圏でググってやつでイギリスのガーディアンとアメリカの CNN、 中東はアルジャジーラで、ここら辺は集団的自衛権については触れていないと。なのでどちらかというと中国はもともとの集団的自衛権の維持ということで中国が何らかの台湾の海峡を封鎖した場合に日本軍が出るではなく、米軍に被害がなかったとしても日本軍が出るというふうに理解するような状況のニュースが世界中で出回っていますと。一応今回立憲民主党の野田さんと高市首相が話をするっていうので、一応日本の政府としては今までの見解と同一であるというのを公式に発表したので、今までの経験というのはあくまで台湾に何が起ころうと米軍に何かが起こらなければそれは集団的自衛権が発動するわけではないという今までの岸田政権だったりとか菅政権がやってたの、石破政権がやったのと同じ意味ですよというのを言ったので、そういう意味でいくと中国の反発はあるんですけども、まあ今まで通りだから別に撤回する必要はないと。でむしろこれ撤回したんだとしたら何がまずかったの？じゃあ今までなんで岸田政権とか石破政権の時とかに文句言わなかったのっていう話になるので、なのでそういう意味でいくと言ってることを日本側が変えてはいるんですけど、でも日本語って表現が難しくて主語をすっ飛ばして喋るんですよ。中国語も英語もフランス語も主語すっ飛ばして喋るのはできないと思うんですよね。中国語昔やったのでちょっと僕は忘れてますけど、英語とかフランス語の場合は主語すっ飛ばした場合は命令形になるので全然違う意味になっちゃうんですけど、日本語の場合って主語すっ
飛ばして喋れちゃうので、なので何を言っているのかっていうのを主語を後からとかこういう主語の意味ですかっていう切り替えができちゃうんですよ。ひろゆきの好きなリンゴって言った場合だと、ひろゆきという人が好きなリンゴ、ひろゆきはリンゴが好きなんだなってなるじゃないですか。要するに主体を最初のひろゆきに置くのか後に置くのかっていうのが日本語って実は曖昧なまま表現できるんですよ。どっちの意味を取れるような表現っていうのは日本語は可能になっちゃってるんですよね。これがなんで可能かっていうと主語がないんですよ。なので外交の時とか結構どういう意味やねんっていうね。だからね、主語なしでいける言語って多分結構珍しいんじゃないかな。一応ね、スペイン語はね、主語なしあるんですよ。で、スペイン語主語なしあるんですけど、ただ、主語を省いたとしても、動詞がどの主語で言っているのかというのが分かる構造になってるんですよ。例えば、英語で be 動詞っていうのがあって、am で始まったら主語絶対 I なんですよ。で、are で始まってたら主語は you だよねとか、is で始まってたら it とか he だよねっていう感じで、主語を省く代わりに be 動詞で表現するっていうのはスペイン語にはあるんですよ。なので、主語は省かれてはいるんですけど、この主語だよねというのが絶対わかるような構造になってるんですよ。でも日本語は主語自体を省くことができるっていう。で、動詞だけ見ても主語がわからないっていう。結構ね、言語的には珍しい言語なんじゃないかな。ちなみに英語話者が学習する外国語難しいランキングでいくと、日本語、スワヒリ語、ロシア語だったかな。スワヒリ語と日本語ともう一個の言語がトップ何回難しい言語なんですよ。まあもともと英語っていうのはドイツ語だったりフランス語だったりが混じってるので、なので英語圏の人と見るとドイツ語って結構簡単だよねとかフランス語って結構簡単だよね。単語に関してもフランス語3割ぐらい一緒だよねとかあったりするんですけど、日本語マジ全然違うんで。なので難易度高いっていう。さらに文法構造も全然違うっていうのがあったりするんで。っていう話です。はい。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。ひろゆき LINE スタンプ好評発売中です。概要欄に購入リンクがあるので、そちらから購入できます。よろしくお願いします。